こんにちは。第16回目の授業です。はい、今日は昔先生が小さい時も遊んだことがあるおもちゃを佐藤先生が作って教えてくれました。はい。名前は、缶馬という遊びです。これもともとは竹馬ですよね。そうですね。竹馬。竹って何でしょうか。前も作りましたね。竹とんぼ。竹とんぼ。はい。竹って何ですかね。竹っていうのはパンダが好きなのが竹の葉っぱですね。太いところが竹ですね。はい。で、タケノコっていうね、食べ物もありますよね。食べれるんですよね。好きですね。はい。その竹で作ったおもちゃです。そうですね。乗り物。そうですね。乗り物ですね。空き缶。これが缶です。はい。空き缶です。何も入ってないので空き缶です。はい。で、今日はこれが必要なんですけど、硬い缶じゃないといけないんです。そうですね。なのでジュースの缶だとちょっと柔らかい。転ぶかな。潰れちゃうので、これぐらい硬い缶があるといいです。そして高い缶よりはこういう底の低い缶の方がいいです。なので美味しいお菓子を食べた後に捨てるんじゃなくて再利用して缶を使ってください。大人もねできなくはないかな。やりますかね、私たち外で。そうですね、ちょっとやってみましょうか。中国人の先生がちょっと来てたので、一緒に遊ぼうかなと思います。はい、じゃあ作り方をどうぞ。空き缶に穴を開けます。穴を開けるときは手を打たないように気をつけて開けましょう。2箇所穴を開けます。できたらもう一つの缶も同じように穴を開けましょう。缶ができたら今度は紐の長さを測ります。もう重ねて、これぐらいかな。大体でいいので、腕がちょっと曲がるぐらい。ただこれ子供によって長さが変わってくるので、なので遊ぶ時に足を乗せて大体胸にくるぐらいですね。ぐらいになるところで切ります。はい、できました。できました。この遊び方はピーって伸ばして缶の上に乗ります。まず最初に足を乗せます。最初怖いのでどっかに捕まったりとか、それから友達、お母さん、お父さんに手伝ってもらってください。乗ります。そして手と足を同時に持ち上げます。できました。今日はこれで外で競争しようと思います。では行ってきます。OK、レディー、ゴー！ゴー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 。次の人はスタンバイお願いします。ゴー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 。おサーコサーコ。頑張れ頑張れ。中西選手スタートです。ゆっくり一歩ずつ。頑張れ。
外はね、暖かいし、はい気持ちよかったし、カンマで、はい遊べて本当に楽しかったです。本当ですね、子供の時思い出しました、思い出しました。もう何十年も前の思い出しました。本当に楽しかったし、中国人の先生たちもすごく喜んでました。そうですね、はい、この笑顔で、よかったです。みんなもぜひぜひやってみてください。それではまた次の動じゃあ画で、はい、じゃあまたさよなら。キラキラ